今回はですね、スシローで店内でこうねぐるぐる回ってるわさび、小さな小袋に入ってるわさびあるでしょ、あちらの裏側をちょっとね撮影してきました。まあじっくり見る人っていないと思うんですよ。表示義務があるから会社の方はこのように表示してますけども、これじっくり見る方っています？でそもそもねちっちゃい字でねなんかよく見えないんですよ。だから今回撮影してきてそれを拡大して見やすくしてますからね、ちょっと突っ込んでいきましょうか。まずは加工わさびって書いてますよね。これは名称なんでしょうがないです。加工わさびっていう風なタイトルをつけたんでしょうね。原材料名です。もうこっから面白いですよ。西洋わさび国産あの国産なんだったらアジアわさびとか東洋わさびにしといてくれって話でしょね。まあいいですよ、これはね、西洋わさびを国内で作ってるんだなってことです。まあつまり和食ですとか言ってね作ってるのが中国人だったみたいなね、あれって思うようなやつですよね。はい、次、本わさび国産。まあこれはいいですよね。せっかくだから本わさび国産以上で原材料終わっておいてほしいんですけども、なぜか砂糖が入ってますと。ちょっとね甘みを感じるのはこの砂糖のせいでしょうね。それからからしがなぜか入ってます。わさびだけでいいんですけどもね。でさらにブドウ糖も入れてますね。で食塩で味を修正して植物性油がここに入ってます。これによって保存を長くできるようにしてるんでしょう。まあ私がよく植物性油、私がお寿司を食べに行くとこうやって取ることになりますので、やっぱりわさびは自前、醤油は自前っていう風にしようかと思ってるところですね。その他セルロース、これは特に害のあるものではありません。その他香料、酸味料、着色料に口なしを使ってるってことなんで、ここは私が説明するよりもそれぞれ調べてみてください。検索すればねすぐ出ますんで。はい、で作ってくださってるのは有名な金印わさび株式会社ということになります。うん、で一応賞味期限とかあるんですかねこれね。うん、まあ栄養成分表示、1個あたりエネルギーが2キロカロリー、タンパク質 0.05g、 脂質 0.04g、 炭水化物 0.4g、 食塩相当量、これは多分ナトリウムのことでしょうね。ナトリウムが食塩に相当する量として 0.04g 入ってるってことなんで、食塩じゃないんですよっていうことだとは思います。さあ文句がある方はこっちに電話してくれって書いてます。ここに電話する人って本当にいるんでしょうかね。うん、ちょっと今度はね私も電話をしてみます。いつも美味しいわさびありがとうございますみたいな感じでね労をねぎらってみようかと思います。それでは今回は以上です。